みなさん、こんにちは。サニーちゃんのシーホです。はい、というわけで今回はですね、久しぶりのスクイーズ動画となっております。でも今回はね、ただスクイーズを紹介するのではなくてですね、私はこの前スクイーズのドッキリにかかりましたよね。見てない方見てください。で、そのばらまいた時になんか腐ってるというか、腐ってない、カビてるでしょ。すいません、カビてるカビてるスクイーズがあったわけです。で、今回カビてるスクイーズはまとめてきたので、今回はそちらを紹介したいと思います。まあでもこれはもうね、処分決定なので、お別れという形ですね。スクイーズは本当ね、捨ててない、全然捨ててないんですけど、こちらはもうさすがにカビが、でももうちょっとあるかもしれないんだけどね、とりあえず今回こんな感じで集めてきました。なのでね、カビとかが嫌いな人はここでここで、またね。でもそんなにひどくないのもあるんだけども、やっぱ結構ガンとね、緑みたいなのがついたっていうのもあるので、カビっていうの、緑カビっていうのかな、緑のカビと緑っぽいの。そうね、この服より濃い、うんよね。じゃあ、はいはい、紹介していきます。紹介っていうのも変だけどね。あ、はい、見ていきます。まずね、4つセットになっているこちら、後ろ行きますよ。3、2、1、見てください。なんか青いね。青くない？ここやばくない？やばいね、ここ。これどうする？開けてみよう。気をつけろ。青じゃん。やばい。青っぽいですね。青いし、ここも。やっぱさ、チェーンのところがダメなんだね。チェーンがどうしても。あ、ここ緑です。ん？ここ緑だけど、こっちは。そうだね。確かに。やば。これがね、4つ同じ。あ、これはまだマシ？まだマシ。あ、でもそれが、やっぱチェーンがね、どうしても。なんで？ほら、うわすごい。水分じゃないじゃん、チェーン。錆びちゃうのかな。あ、なるほどね。うん。これね、あともう4個あるんだけど、多分もう4個も同じカビで、まあ同じだから持ってこなかったけど、もう4個あるんです。はい。はい。昔ね、セットのやつ。はい、次。バイバイ。次見ます。これはね、ちょっとのカビなんだよね。ほんのちょっと。顔のところと、あと横に、ここだっけ？ここだ。ここ。そこ。あ、ここ。でもほんのちょっとだね、これはね。ね。これもお別れですよね。さよなら。はい。次ちょっとひどいかも。うわ、気持ち悪い。うん、ちょっと、皆さんちょっとかなりこれ閲覧注意かもしれない。じゃらーん、喜んでるけど。やっぱ。チェーンの跡と、耳と、うん、あとなんか髪の毛の、バーンって出てきて、後ろ。やっぱチェーンがダメだね。これ多分結構ひどい部類だと思います。バーン。すみません。こちらも、ちょっとゴミ行きですね。さすがにちょっとこれはね。バイバイ。メガハート。怖っ。はい、次行きます。はい、次行きます。え、これなくね？これないか。あるある。ちょっとあったよね。ここ。あ、でもこれ結構薄いね。これなんか拭けば取れるかな。この辺にね、ちょっと青っぽいのがあるんですけど。うん、光かけとかね。画面越しだとちょっとわかりづらいけど。うん、まあでもこれは控えめなカビだね。ほら、ここわかるでしょ、ほら、うん、こういうめっちゃ薄いのがいっぱいあります、うん、はーい、次ー。これはしてる？あ、待って、目がついた。ん？これはしてますか？取っときますか？拭いて取れないようだったらちょっと捨てましょう。なので置いておいてください。ちょっと保留で。うん、はい、次どんどん行きましょう。もうあとはでもだんだんだいたい同じ感じなんで、見せたら次行きます。こんな感じのカビです。はい、珍しくチェーンはね、そうだね、無事なんですね。うん、パンダちゃん、これでもちょっとひどいかも。なんかニキビみたい。ほら、
確かにニキビみたい。はい、なんかピンクとこれは何なんだろう。これがピンクっていうのは何なのかな。なんか青、なんか色が映っちゃっただけかな。だよね、わかんないけど、でもちょっとね怖いんで。あ、これはちょっとね、そう、こう緑だから見えないんですけど、うん、あんまり画面越しだと、あ、まあまあ見えるかも。こんな感じ。やっぱね、ゲーセンのものはね、結構ね、カビが多かったかもしれない。え、これ見えんくない？カビ。それカビない？ここにちょっと、ここにシワがつまんでるところに、ね、あるんですよ。まあちょっとだね。はい。ここは結構すごいよね、これね。やっぱチェーンだな。あ、あとここ。ももちゃん。ここ。うん。パン。あ、そう、これね、リラックマちゃんだったんだけどね。なんとね、チェーンのところがね、悲しいことになっちゃいました。見てください。ピンクですよ。わー！これ拭いたら治らないかな。あお。ちょっとこれね、もったいないのでね、試してみます。よし。ここ、このほっぺの耳の下ね。あれ、このももちゃん、いいやつ。ショーが好きだったやつ。ももちゃん。え、なくね、カビ。ないよ、ママ。あ、カビない。あ、でもなんか触り心地がちょっと変かなと思って。それ、あ、そうそう、中にカビが入ってんの。気持ち悪い。そうだ、そうだ、ちょっと見て。やばいよこれ、中になんかね、カビ、黒カビもいるの。ちょっともっと違うところに逃げてみて。いるとか言うのやめて。ちょっとやばいねこれ。ブニってやってごらん。ほら見て見て見て。ちょっと見てくださいこれ。ほらちょっとやばいのこれ。なんかね、なんて言ったらいいの、中にカビがいるっていうか、ほら、握るとなんか黒い点々がいっぱい入ってるっていうの。ビビんなかった。全然ビビりません。じゃあ友達にやられてこれでめっちゃビビんだよね。そうだね、うん、あ、顔赤いね。うん、こんな感じ。わかるかな、なんて伝わるかな、このなんか中のムニムニがカビカビなのが。見えてるこれ、カメラ越しに。あ、見えてる見えてる。でもほんと全体的になんか黒いボツボツが入り込んでる感じ。わかるかな、伝わるかな。ピントがね、合わないのがあるんで。で、あと最後これどこ。これね、割れちゃったの。あ、カビじゃないって意味。それはカビじゃなくて割れちゃったってこと。切れてた、片割れがちょっとどっか行っちゃって。中はこの、うん、板が入ってるね。でもこれ前作んなかったっけ。なんかピン入れた。あ、ピン入れたんだ。そうだ、こういうね、こういう針金じゃなかったね。みたいなのではなかったけど、こういうのがパッキパッキをね、うんうん、やってたということで。はい、こんな感じでした。以上でございます。ね、このスクイーズたちはちょっとね、思い出が多いのもあるけど、この桃とか好きだったね。ちょっと怖いでしょ、さすがに。気持ち悪いこれ。うん、どうしちゃったんだろうこの桃。中でカビか発生。なんかママが注射でブッチュー。してないよ、そんなことするわけないじゃん。ママだって、あ、懐かしい、この桃好きだったよなと思って触ってたらさ、中が真っ黒なのがボンボン出てきてさ、びっくりしちゃった。で、気持ち悪い。ちょっと気持ち悪いよね、これね、衝撃だよね。衝撃。そう、こんな感じで、ね、一応このカビカビスクイーズちゃんはさよならしたいと思います。バイバイ、元気でな。今までありがとう。さようなら。さようなら。前髪変じゃん。前髪短いの切ったんでしょ。やばいでしょこれ、切りすぎたんだよ。あ、でもちょっと伸びたかも。見て、やばくない以上のほっぺの赤さ。あ、あともう2分で2時だ。遊びに行くんだよね。はい、それではバイバーイ。最後だけテンションいいやつ。
本当司法グミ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 ビア。サンジーなおやつがあんま